新年明けましておめでとうございます。今年も真剣勝負で参ります。新白道義株式会社久保田システムサービス様の御年ますますのご商売繁盛と、久保田社長様はじめ社員皆々様のご健勝を記念いたしまして、まずはめたき恋の滝登り三三の漁師お手を拝借よーよっよっよっ今年もよろしくお願いします。